わマジか、まさか本当にやるなんて。相手はあのデスクローだぞ。ああ、ついたみたいね。別に倒しても倒さなくてもいい。後任のアシスタントを探す彼にならない限りはね。時点でどうかしてるけど、そういうところも気に入った。外の世界じゃ誰とでも仲良くなんて無理だってことは肝に銘じておいた方がいい。それがダイハーズから得られる教訓だな。さあ次だ。ブラックウォーター盗賊団は神出鬼没のコソ泥として名を馳せてた。なんと BOS のキャンプに忍び込んだこともある。イカれてるだろ。警備をやり過ごして銃や弾薬やおまけに小型核まであらゆるものを盗んだ。哀れな被害者はこの間ずっと眠りこけてた。気がついた時にはナイトたちは尻尾を巻いて逃げた後で、私たちは新兵器を手に入れたってわけ。 BOS はいなくなったけど、重武装したスーパーミュータントは残ってる。奴らから盗んできてくれ。ひっそりと忍び込めば戦わなくて済むかもしれない。まあ銃さえ見つかればいい。掘り出し物かもしれないし、違うかもしれない。実物を見るしかないな。
拾えるものは何でも拾っておけよ。全部あんたのものだ。よし、今度のやつはちょっと気持ち悪いけど容赦のないところがいい。考えただけでいいよ。まあここ最近お腹が減ったことはないけど、でもお腹が空いて食料がなくなった時は私だって必死になるかもな。グルマンズらしいよな。だから私たちはあいつらをグルマンズと呼ぶんだ。あんたに無理強いするつもりはない。でも練習だけはした方がいい。フェラルグールの群れがさまよってたのを見かけたから、あいつらを狩ってこい。射撃の訓練にはちょうどいいだろう。グルマンズのやり方が正しかったとは言わないけど、そのおかげで飢えずに済んだのも事実だな。戻ってくるときはちゃんと歯を磨いておけよ。腐ったグールの肉みたいな口臭を嗅がされたくないから。すぐに食いつくだろうな。強制はしないけど、まさかここに来てビビったりはしないだろうね。どっちにしろ報告の時間だ。やらざるを得ないこともある。倫理に反するようなこともね。まあよくやった。そうだな、それのありかは知ってるけど、まだ教えない。まずは私に手を貸して信用を勝ち取ってもらわないと。なんでそんな物欲しそうな顔をしてるんだい。私のおかげで知識を得られたんだから、それで報酬は十分でしょ。よかったね。まあ別にそこら辺のものが欲しかったら持って行ってもいいけど。まだ行かんか。出かけないのか。頼んだ仕事はどうなった。あんたは信用に足ると確信した。秘密を教えてあげる。私の昔のレイダー仲間たちは死ぬ前に片身の宝を残した。でも鍵をかけてしまい込んだから私には取り出せない。問題はまだある。彼らは互いを信用していなかったから、誰か一人に宝を任せるわけにはいかなかった。そこで鍵を分けることにして、各ギャングの首領が
固有のパスワードを記録したホロテープを手元に置いた。全部見つけてくれたら私が継ぎはぎしてマスターキーを作ってあげる。実際はもっと専門的な作業だけど、言ってもわからないだろう。それで私たちはお宝にありつける。あんたにもそれ相応の分を山分けしてあげる約束する。まずはブラックウォーター鉱山から調べるといい。ブラックウォーター盗賊団の首領フレディ・ラングがそこで消息を絶ってる。彼女は間違いなくターミナルを持っていたはず。探してみる価値はあるよ。あんたはこの件について何にも知らないんだね。ちゃんと説明しよう。クレイジーで薬でおかしくなってて、危険なロボットが頼んでる。そして報酬もある。言うことを聞くべきだ。いろんな意味でね。自分で探しに行きたいくらいだけど、あんたのための見張りと無線の管理の仕事があるから。鍵のかけらは何もせずに出てくるわけじゃない。率直に言う、私の目的のためだけにあんたを利用するっていう段階はもう過ぎた。私、あんたのことが気に入ってきたみたいだ。このローズ様が気を許してると思われたくないからね。一応言っとくよ。もし私を騙そうなんて考えてるなら、このノコギリで内臓を引きずり出してクリスマスツリーの飾りみたいに飾ってやるから。悪く思うな。